しゃーす。うわー、参った。えい。セーフなんじゃ。どこでもセーフなんじゃ、左は。フェアウェイかな。多分真下に85、90。ピンまで90ヤード。ああ、ですよね。ああ、惜しい。うわー、こりゃ難しいね。え？動く。滑るよねこれ。うまい。ああ、でも早いですか？そうでもナイス。うまいうまいうまい。入る。ああ、惜しい。めちゃめちゃいいグリーン。スーッといくね。速いよね。めちゃめちゃ速い。しかも上からガラスのグリーンよ。うまい。ナイスー。
おナイス。これ嫌なあれやな。ほらほら、でかい。これは曲がるね。あ、でも狙いやすい。お昼の何時から飲みよ。何時から飲みよ。綺麗やね。この池は知ってますか？知ってます。今日は、直人プロと飛距離を勝負したいと思って。うくん。直人対うくん。まあ次のロングで。次のロングやっちゃう。飛距離対決。負けた方がキャディーさんにドリンク。1年分ビール。発泡酒。絶対負けん。負けられない。いいね。なのでパー取ったらもう万歳です。僕らアマチュアと思ってました。今の3ホールまで見ると。すいません。できれば右のフェアウェイがくびれてるところ狙いが一番理想ですけど。今までのティーショット見てました。右は気をつけてください。はい。
木の間じゃない。右じゃない。ここからだいたい180なので260ぐらい。そうですね。うえい。ベリーウマーバ。ベリーグッド。ベリーウマーバ。高田の馬場。ベリー高田の馬場やね。ああ壊れた。おおでもいいとこ出た。おおファーストカットまで。おお。うん。ナイス。おお戻るよ戻るよ。多分今1万2000返ってくる。今何ヤード？今ね101ピンまで。いいよ。ナイス。どうもどうも。うん。うん。あ、これ入れたら？触るだけ。おお、伸びた。おお、行くね行くね。切れない。